この中に組み込まれてたんで、一つ選ぶたんびにこの中に入ってですね、選んでもう一回戻ってということがあったんですが、全てもうここから選んでその設定をここでできるというところで、画面の移動がほとんど必要なくなりました。それでまあティーチングのスピードが飛躍的に向上したとは言います。